何やらね、中古車がちょっと見たいです。これどうですか、これ。これ。これ。なんかね、ダンバインに出てきそうなね、噛みつく、牙がね、やる気を噛みつくぜって感じですけどね。GSX S1000 です。ブレンボだよ。すげえ。モノブロックキャリパーでブレンボの。やばいですね。ね、倒立フォークで。いいですね。はい。ね、GSX です。ね、いや、LED が入ってる。ね。はい。あ、これもそう。あ、これ多分オプションのじゃないですか。鈴木のね。うん、ただね、レーシング S150 も同じタイプなんで、これ。余計なこと。グリップが GP125 と一緒なんでね。うん。まあ、それ余計な、それも余計なことだね。はい。テーパーハンドルなんだね。これね。レンサルだ。あ、レンサルのファットバーね、入ってますね。はい。あ、この形面白いですね。ね。マスターシリンダーね。外観は綺麗じゃないですか。ね。あ、スライダーついてるね。スライダーがついてる。お、ステップはこれはノーマルなのかな？ね。チェーンこれ黒いだから、黒いやつだからね、多分交換されて、あ、スプロケットもこれ変わってんじゃないですか。ね。すごいね、アルミのね。すっごい。これ。これ。ここは鉄なのかな？まあ、すごいね。ナンバーは隠れていいぞ。後ろがね、シャッとなっててね。いやー、太いね。への字断面ってやつだね。え？への字スイングアームみたいな。断面じゃない。への字スイングアームみたいな感じです。うわ、マフラーもね、ショートでね。真っ黒だね。中古車。走行距離はどれぐらいなんですか？ 6929 キロか。一応価格が書いてありますけどね。支払い総額はこれなんだ。車両本体がこれなんだね。うん、なるほど。あ、バイクセンサーに乗ってるそうです。はい。ね、GSX S1000。何年式なの？ 2019 年モデルだ。3年前ですね。今のって確かヘッドライト変わりましたもんね。うん。1個前だよね。1個前ですけど。まあ戦闘力はもうバリバリあるような気がしますけどね。まずこれね。うん。あ、ラジュアルマウント、あ、これ、タンク一体だけど、ラジアルマウントなんだ。すごいですね。これね、はい。まあ、そんなところでね。はい。さあ、続いてですよ。ね、続いて、まあ、川崎。どうしたこれ。ね、これ、なんか、ついこの間、これと同じやつ、ね、ドライブレコーダー取り付けなんかさせていただいた記憶がありますけどね。はい。もちろん、それ、車種は一緒だけど、もちろん違うね、あれですね。はい、KLX230SM。昔は D トラッカーなんて名前でね、売ってましたけど、川崎さんね、新しい、はい、タイプですよ。これはまだ発売されてからそんな経ってないんじゃない？ 2000、そうですね。去年の10月みたい。去年の10月登録みたい。メーカー保証も24年の10月まで残ってるってことですよ。はい。ね、このヘッドライトは結構明るい。LED の。小ぶりのね。これかっこいいですね。ね、これだけなんか、他の車両につけたくなっちゃいますけど、まあ、結構いいです。LED のね、こういうのってね。はい、KLX230SM ね、ブラックにゴールドっていう。これがまたね、いいじゃないですか。川崎、ね、川崎っていうと、まあ、とかくグリーンがね、あれですけど。はい。そしてね、やっぱり、まあ、前後17インチで、ABS ついてますね。で、エンジンは空冷の、これ 230cc のエンジンですか。ね。このフィンの形状が面白いですね。こっちが出っ張ってて、で、こっちが少しね、こう、中に入るっていうね。はい。そんなね、あれですね。はい。走行距離どれぐらいなんですかね。323キロ ?323 キロでどれぐらいですか。ほとんど乗ってないですね。それが売りに出ちゃってるってね。ああ、ね。で、値段を見るとどうなんですか。一応、支払い総額が61万5千円ということになっていますね。はい。ね。で、見るとグリップヒーター、あ、これはプロトさんですね。グリップヒーターついてますね。ね、グリップヒーターついてます。はい。あと何かついてるのかな。ね、と、わかんないですけどね。外観だから、綺麗ですね。300キロしか走ってないんじゃね。ねえ。程度いいじゃないですか。ね。まあ、この辺ちょっと少し吹けば、これちょっと、あ、これも多分落ちますね。うん、ね。この辺はね、はい。なかなかよろしいんじゃないかと思いますけどね。うん。そう。まあ、川崎なんでね、川崎の、基本的にはね、新車は川崎のお店でしか売ってないんで、あれですけど、はい。うん。なかなか、これもね、いいんじゃないか。そんなこと思いますけど、どうでしょうか。あとね、一応、自転車はちょっとあれかもしれない。これ、自転車はちょっとこれ違うのかな？あと、これ多分売りに出てるんじゃないですかね。GSX
の R125 ですね。これね。あと、これもそうなんですよ。一応ね。これね、W800。これもいいですよね。スペシャルエディションなんだ。でもだいぶ寝てるような気がするけど。62万ですよ、だって。乗り出していくらなのかな。ね。はい。おっとっとっと。ぜ。という感じでね、まあ、こんな車両もあるようで、ございます。はい。ね。800、いいですよね。ね。うん。まあ、そんな感じで、はい。詳しくはですね、千葉県の船橋市ですね、こちらね。駿河台というところであります。モトスポーツ、そう、っていうバイク屋さん、そちらに、足を運んでいただければと思います。あと、レッツ、なんか新車ありますよ、青いやつ。50ね。はい。支払い総額は17万5千になってますね。はい、新車です。はい、新車です。はい、保証はメーカー保証2年。ね、ついてます。はい。そんな車両も、あるようでございます。はい。あ、動画ね。これ、この顔がね、丸めでいいじゃないですかね。あ、今なんかね、レッツに乗られている、ご婦人が、まあ、オイル交換なんですかね。それで、これに前目に入ったみたいで、レッツいいですね。レッツが好き。レッツ乗ってる方はレッツに色がいいっておっしゃってたみたいです。買い替えちゃおうかしら。わかんないですけど。はい。まあね、今ね、はい。もういいんじゃないですか。はい。で、PCX。これね。はい。これ、うちの PCX。ね。これ取りに来た。ただそれだけのことです。はい。ということでね、よろしければそういういろんな車両ありますんで。ちなみにスーパーカーはあれは違う。あれはもう、もう決まってるあれなんで。そう。だから、GSX-S1000 とか、あと、KLX-230SM とかね。うん。そういった車両ありますんで、ご興味のある方はね、モトスポーツさんの方にお声掛けいただければ幸いということでございます。ということで、私はこれを積んで、帰ります。それでは。